どうしたん？なんか怖い。あなちゃん。どうしたん？花。どうしたん？今人が来とん。誰が来とん？業者が来とんかね。はい。何の向こうっつくら重いよ。花、重いよ。どいて。あっち行って。ベッド行って。ベッド。ね、これ。